モニカンメディア、はじめまして、TWICE です。今まで違うくて他の地域や国から集まったからこそ新しい発見であったりとか、そういうことが今まですごく多かった気がするんですけど、東京ドームがすごくやっぱりみんなキラキラしてる。各楽曲や新たに書き下ろしたジャパニーズバージョンが収録されているライブの魅力はたくさん詰め込まれて一枚になっています。ぜひチェックしてみてくださいね。ライクオアは私たちワイズが初めて撮影したミュージックビデオで、の中での役割分担が、あるといえばチョンヨンちゃんがお母さん役をしてくれてて、ゴミの分別とかをうまくしてくれるメンバーの人、ゴミの分別とかをうまくしてくれるメンバーの人代表なんですよ。あらま、はい、たまにそれが怒られちゃったりもするんですけど。注意されたりとか。注意っていうか怒られます。あ、きちんとしなさい。ジョンさんやっぱりこう普段きっちり綺麗にやっぱしときたいタイプです。ああ、はい、うん、そうですよね。気になっちゃう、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 で検索しながら頼んで頼んで頼んでってやったらパーティーになる。ああ、気がつけばピザがあったり、チキンがあったり、チキンがあったり、ピザがあったり、チキンがあったり、チキンがあったり。